はい、お願いします。すごいと思った歌詞トップ3。トップ3好きだね歌詞はどうなの？一番好きなミュージシャンは誰なの？歌詞っていう意味でね。あ、歌詞っていう意味ですか、うん、これ本当に小沢健二さん。いや当然ね、素晴らしいよね。じゃあ小沢健二さんなしでいきましょう。あ、小沢健二なし、はい、もうパッと思いついたの1個小沢健二入ったけどね。あ、じゃあそれランク外、今行くよ。俺はやっぱり一番好きな歌詞の一行どこかって言われたら、本当は分かってるっていうやつだよね。二度と戻らない美しい日にいるとってやつ、はい、まあ、先輩たちとかと喋ることあるんだけど、今楽しいけど若手の何頃、ライブしかない頃の楽しさはまた別格だったねみたいな話するわけよ。でもまあみんなに誰に聞いても、じゃああの頃戻るって言うと戻らないっていう人たちの方が多いんだけど、だから今若手の子とかがさ、バーってガッて言ってる時に見るたびに、今めちゃくちゃ美しいよっていうのを思うのよ。でもね、これにはまだ続きがあって、俺これはもうよく言う有名なあれだけど、10年前に戻ったらこれやるのになとかさ、もういっぺん人生やり直せんなら10年前からちゃんとやるのになとか、だったら今やれよっていう、今のお前は10年後の未来から戻ってきたお前なんだよっていうのとつながってて、日々美しく頑張って生きなきゃなっていうのを感じさせるのを踏まえて、この本当は分かってる、二度と戻らない美しい日にいるとっていう歌詞がめちゃくちゃ好きだな。まあでも番外か、これ一番最初にびっくりしたのはザ・ブルーハーツの1985っていう曲の途中の歌詞っていうかセリフなんだけど、僕たちを縛りつけて一人ぼっちにさせようとした全ての大人に感謝します、1985年日本代表ブルーハーツっていう、これは初めて聞いた時びっくりしたね。でブルーハーツが多分メジャーデビューしたのが87年だと思うのよ、レコードレビューしたのが。まだメジャーデビューもしてない、インディーズでやってて、自分たちのこと日本代表っていうこともすごいし、僕たちを縛りつけて一人ぼっちにさせようとした、普通ならね、全ての大人を許さないとか全ての大人を見返すとかいうのに、全ての大人に感謝します、それによって今俺たちはこうなれたよっていう、それがびっくりしたし、だからブルーハーツのメジャーデビューのレコードの1枚目の帯が、僕たちを縛りつけて一人ぼっちにさせようとした全ての大人に感謝しますまでなのよ。だから一番最初にびっくりした歌詞としてはこれだね、うん、あとはじゃあ浅井健一さんだね。じゃあ次は浅井健一さんの、まあ、ブランキーの DIJ のピストルだね。あ、じゃあ知ってるね。 DIJ のピストルの、じゃあ歌詞いくよ。メロンソーダとチリドッグ、そいつがあれば生きていけると思ってる俺はケツの青い最新型のピストルっていうのよ。でいろいろあって DIJ のピストルってくるんだけど、 DIJ 何の略でしょう。何かの略なんですけどの答えを言うと、 DIJ はドキドキするようなイカれた人生なの。もうね、天才の所業と思ったよね。こんなぶっ飛んだセンスの歌詞書く人いなかったから、これも俺10代の時に聞いて、あ、やばいな、すごいなと思ったね。ドキドキするようなイカれた人生、 DIJ のピストル、やばいでしょ。かっこいいのか、めちゃくちゃかっこいい。あの悪い人たちはびっくり、悪い人たちもね、いいけどむちゃくちゃ長いからね、9分ぐらいなんじゃないかな、うん、あれもいいよね。3つ目な、まあ、じゃあマーシーにするようかな。マーシーの1枚目のアルバムの夏の抜け殻のルーレットっていう曲の、俺たちはとても似て、二人とも自由が好きだった、二人とも自由が好きだった、その裏にいつも付きまとう請求書も割り勘にしてたってとこが俺好きだね。それこそ俺がね、これ15歳の時に海のそばの旅館で働いてて、夏を越えた頃にそのアルバムが出る、その年の夏過ぎた時に出るんだけど、人生で一番聴いた回数多いアルバムベスト3に入るぐらい夏の抜け殻好きなんだけど、
ちょうど僕もって気になったけど、俺も先輩と2人で暮らしてたから、先輩とのこととも取れるし、その時好きだった女の子のこととも取れるし、はい、よかった、うん、請求書だよね、好きな時、請求書も、うん、これ領収書だったら出せえなと思ってさ